はい、どうもアッキーくんです。ということで、いただきするとやりまーす。ダイス大好きということでやっていきます。よろしくお願いしますでね、今日はね、いつもと趣向を変えずに、ケフカにしたいと思います。はい、で、コンピューターなんですけど、やっぱりね、ちょっとね、違うね、キャラをしたいんですけど、ただ、この A ランクのやつがいないと面白くないんで、なんかね、やっぱりちょっと違うやつにしたいんですけど、なんかね、顔ぶれがやっぱりいつもと一緒になってしまうなっていう、早くこの辺使えるようになりたいなっていうところなんですけど、一人はとりあえずアンルシアさん入れて、もう一個はね、前は、こうスコール D ランク入れたんで、B ランクのね、で、あの余裕やったんで1個ちょっと上げて C ランクのこのククールで締めククールということにしたいと思います。よろしくお願いします。はい、次へです。で、やっぱね、これ新しい増えたとこやな、マップもらえたとこやな。なんかやっぱ得点でちょっともらえたところを先にやってしまいたいなと思うんで、順番に決勝の塔もそうやった？やったっけ？なんかこの決勝の塔、今回。したいと思います。四角いマップでエリアも少ない。お店を右か左にたくさん買って安全なルートを作ってしまおうということなんですけど、あのね、マップじゃないわ、そういうことか。マークをね、集めはダメなんで、結局ね、通らなあかんので、まあまあ半分だけでも安全なルートということなんですね。で、1万ゴールドでやっぱあれなんで、ちょっと2万にはしていきたいと思います。大体ね、2万で2時間ぐらいかかるんで、まあ、1万ゴールドずつ1時間、プレイ時間が伸びるというような考え方で、今のところ1万と2万しかやってないですけど、多分それでいいと思います。1万もやってないか。2万でしかやってないですけど、まあまあ、そんな考え方でいいでしょう。はい。スロット。いただきスロット。いや、99やって、やっば。7、アンルシアさん5やーとか思ったら、これ7ーって。ククールやばいな。いきなり運使い果たしてるやん。お、音楽かっこいい。決勝の塔、目標金額、2万ゴールド。最大破産人数1人。あ、いや、ここ出てくるやん。四角い小さなマップでエリアも少ない。右か左にお店をたくさん買って安全なルートを作ってしまおう。わ、早、うわ、早い、早ー。この地味な店が何がどうなってるのかわからん。かっこいい、イケメンやな。こういうの顔買ってない気するけど。え、何何？こんな会話みたいなのあった今まで。右か左に、これ早もん勝ちやんっていうか、早い方が有利やんな。だってもうあそこ変われへんし。あんたの噂はよく耳にしてた。一つお手柔らかに頼むぞ。おう、任せとけ。前回優勝者のどうもアキギュンです。あ、そうや、三冠王やのに。あ、少な、短いこれ。なんかシンプルすぎて面白くないんじゃんこれ。君を見てるとしびれるなって。せっかくだし楽しくやろうぜ。それからなんや。まあ勝つのは俺だけどな。はい、
泊まりますか、泊まるしかないやんっていう、なんかあそっか結局どこら辺でも一緒なんか、どうせ一周回ってこなかったんだ。安ー、超安いじゃんドラゴンエリア。早いね、いいね、コンピューターがサクサク動くのは。そうやね、そうそう、楽しんでこそゲームやのにね、なんかね、ほんまツイッターでぐじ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 文句言ってる人とかいますけどね、ゲームやのにもうそんなぐじぐじ文句ばっか言うなよっていうね。おい、ローク、嬉しいな、悲しいな。おいおい、カブマンやんけ、ちょっと待てよ。まあありがたいけど、お店をたくさん買って安全なルートを作ってしまおう。全然店止まられへんやん。ダイスもかっこいいな、ダイスも人の運命もどう転ぶかわかんねえな。でもこれあれやな、どこでもカード取れたらだいぶドラッキーやな。これが B ランクやん。あ、店買おうと信じて先に金あるから、そんなことないな。ヘルハウス、いいな。せやな、よっしゃ、マジかよ、そういうのやめてくれよ。22ゾロ目、払い戻しチャンス、お店を2倍の腕なんで銀行上に売れる、どうしよう。どうしよう、打った方が得？2倍、いやいや持ってる方が得やわ。おー、サクサクいくね。お、なんか絶対こいつあれやんけ、知ってるやん、知ってるっていうか仕組んでるやんな。そうじゃない、旦那マーク取らんとこのとこ行くわけないやんと思わん。カタコンピューター、うえ、やめてくれよ。クソ店かわの、これ何もできひんやんけなあ。金がなかったわけじゃない。ほら、ああ変われんのか、結局変われんのなのに。2万はここで2万はきついか、そんなことないか、2万ぐらいでいけるか。先に店を買えるだけ買ってしまって、そうするとみんながこうやって泊まってくれるからっていうことなのかな。よっしゃ、ちげえちげえ、よっしゃーす、いいやっす。安まんやん、安まん。よっしゃー、やめてくれよ。お、あいつが、おお、すごい、めっちゃ進めよこいつ。早くて何かわからん、早くて
お、すげえやん。やばいやん。ちょっと俺も泊まらせてくれよ、自分のとこ。49、どうかのエリアの、俺のとこやん。ひどー、最低やな。ありがとう。もう下がってるし、20下がったらあれなんちゃうかったっけ。それってあれやなんじゃなかった、あれが20下がんねやんな。じゃあお店値段分かってんねんけど、そのドラゴン来い。おいおいおい、石膏これってあれやんな、あれマックスがってこと、分母があれってこと。もうなんでなん、あ、書いた、やった、めっちゃお腹鳴ってる。すげえ、みんなたまに、まあ、店買う方があれってことなの。でも金ないやもうな、絶対、お、絶対あれなんじゃない、このマートが優位なんじゃない。ちょっとやめてくれよ。やめてくれよ。はあ、めっちゃ下がるねんけど、やばい。もうじきレベルアップか。え、なにこれ、分からん、何してんの。え、絶対コンピューターは何してんの。これで、マーク、レベル上がってるやん。うわ、マジか。いや、石膏なんかめっちゃ買えるやん。ええな、店出てないんやけど、全然歩かれへん俺も。ちょっと、もう無理やって、もうやる気ないわ俺、全然思んない。こんなんだって歩かれへんやん、もう。いや、黄色のミスばっかりや。お、マジか、すげえな、すごいやん。イエーイ、114株やってもう何もできへんやばいやばい、すげえやん。俺最初のあれより少なってんねんけど、うん、最初の総資産より減ってんねんけど、めっちゃ買ってるやん、やばいな、絶対優勝やん。よし、ゴール目指そう。いけー、イエーイ。うん、そうやで、ケフか知らんとか、終わってんな。レベルアップ、え、すげえ、株が安すぎて90、俺90買った今、買わなかったん俺、99買ったのに、あれやん、お金残ってたやん、所持金。
独占禁止法やろお前。ほら、やばい、こんな安いとこしか持ってないから。あれやんか、全然金ならへんやん。早くしてくれ。やばいな、 20% 下げられたらもう無理やん。もう鼻くすってすんのやめてな、ほんま。イエーイ。でももうペラペラすぎて、店がペラペラすぎて。お、唯一高いところ、唯一高いお店、なんとかあの384円のところ奪い取らないと。イエーイ。よし、この俺のダイスさばき、15円ぐらいやったら大したことないろ。うわ、どうするん。あ、そうなん。イエーイ。あ、俺の店や、俺の店やんけ、高ーと思ったん。ね、株がないからやらん方がいいんかな。よっしゃ、いいね。51、あと一つ進まんでいいわ。やられたな。どこの顔かっていいの次。なんお、いいね。おいおいおい、やば、株がなくなるよ。30、肯定、いいね。もう一回進めるって、やったー、イエーイ。値上がりしてる、値上がり。え、行くしかないか、くそー。やった、おお、やったー。なんで、なんで100円じゃなくなってんの。あ、鼻水が、あ、鼻血が出てきた。嘘や、なんで。やばいやばい、いや今急に鼻血が、うわやばい、鼻血が、鼻血ブーコや。
いや、いいよ、大丈夫。なんか急にね、鼻血が、ね、出てきたんで、ちょっと鼻に、右の鼻にティッシュ詰めます。よし、いつも以上に鼻声かもしれないですけど。よいしょ、行くぜ。イエーイ。なあ。ただ。おい、テンション上がりすぎたんかな。な、嬉しいことがあったんかな。うわ、最悪。ああ、400円 ?400 円で止まってくれて、売れすぎて。なるほど。そんな可能性あるな。よっしゃ、よっしゃ、でもあれやねんな。ちょっと待ってや。あげとこう。うわぁ、小銭稼ぎしかできひんな、そこな。あ、マークを取りに行かなあかんけど、最終、ひょっとしたら、こうやって、ここで買い物するだけでお金が入ってくるから、いかんでよくなるんじゃん。マークを取りに。よし。おいおい、止まってくれよ、ここに。もうできんやろ、どうし。あ、できるやん。あ、できるできる。できるやん、まだ。できるけど、株を買ってからにしたいんで、先にこっちを、あげときまーす。結構止まってくれんな、なんかみんなここ。ありがたいな。ええとこ止ま、ええとこ買ったな。なんでこれちょっとずつなんやろな、買うの。うわ、やば、歩かれへん。うーわ。あ、絶対行くもんな。やっぱそこ買っとくべきやったんかな。先に真ん中を。絶対行くもんな。もう全部買えよ。全部あげろよ。なんでそんなちまちますんねん。よし。一度、イエーイ、やったぜ。こいつ2回も止まってくれたやん。また話してるって。やばいやばいな。あ、 A やのにな。最初の時の A めっちゃ強かったのに。いや、みんな止まってくれてる。すげえ、やばくない？みんながめっちゃ俺にアシストしてくれんねんけど。ほら、受けなかった。お、ゾロ目。ゾロ目でいい。まだやん。めっちゃいいやん。イエーイ。え、なんで？ああ、そうか。そうか。なんちゅう、なんちゅうやつや。770。
どうしようかな。いや、ここは違うな。まだな、まだやな。ここは違う。ここは違う、まだや。ここを奪わないと、ここの赤を。はいよー。好きな場所に、わ、おー、いいね。あ、これ得やな。1、2、3、イエーイ。みんな俺をアシストしてくれる、ありがたい。うん、これは今回はあれやな、俺に勝てっていう。あ、いらんいらん、ここはいらんわ。ここはじゃないね。お、すごいやん。どんだけみんな俺、これあれやな、今回のあれは取れたな。振り込み回数のやつは俺やな。うん、もう鼻ぐそってすんの、ほんまやめや。よし、次に出さないと。ねえ、金持ち金持ち。99までしか変われへんっていうのかな。こういう安っぽい店に行く。もう一個番です。いいやん。お、どっちもいける、ラッキー。語ろうかな。はいはい、どうしまーす。よっしゃー、みんな止まれ。次に出さないと。よし、いけいけ。うお、やっべ。おお、700円はでかいな、あそこ。44、なんかあったっけこれ。何回だったっけ、一緒なんかな、毎回違うんかな。隣接するお店の値段が 20%。 え、おい、やめてくれよ、最悪。もうそんなばっかりやん、ほんまひどいわ。ダイスも、おお、えらいこっちゃやん。 B ランクやからなめてたな。イエーイ。あ、違う違う、こんなとこに、こんなとこに金を使ったかんかった。え、俺のとこもやってやろう、だって。50% オフ。よし、あー、どうしよう、買うしかない。
やばいな、買うしかないかな。買ってやばいな。いや、どうしよう。いや、やめとこう。まだ早いわ。まだ早い、まだ早い。あかんあかんあかん。ただ次、あそこの黄色いとこ、間の黄色いとこ取らへんかったら、あそこも曲げられへんからな。なんか好きなお店が買えるみたいなのなかったっけ、ラッキーカードで。おお、4倍の値段はやばいな。いくぜ、ちょっと待ってくれよ。おお、いいね、ダイスマス。お、おいおいおい、チャンスカード結構でかいな。う、全然。株買います。はい、ちょっとでも、ちょっとでも買います。お願い。次で目的の場所で行くの無理じゃないか。ここ994、やばいな。おお、チャンスばっかりやん。なんか嫌なこと起きろ。出たよー、最悪やんけー。また一周せなあかんやん俺。くそやられた。よっしゃー、よくないわー。よし。そこに止まるんかよ。え、こいつ最低やな。やばいな、クソ A ランクやな。上上上上いかな。あ、違う違う、あいつのとこ関係ない。最悪。21か20。なんでやねん、なんでやねん。おお、まさかそこかよ。うわ、全員で俺のあれを阻止しに来てたな。っていうことは、やばい、そこ高いからな。やばい、おい、嫌な予感がする。よーい、サクサクいくね。うっ、いいな、賞金の半分をもらえる。なんでって何が？お、メタルキングじゃん。ああ、そうそうそう、これこれ、エンゼルスやな。どこでもカード1枚やったらあんまり見ないねんな。いやー、おふざけんなよ。俺1位じゃないのに。
なあ、俺1位じゃないのに。やったやん、来たやん。うわ、やばい。よし、俺1位じゃないのにやな。よし、俺も買っといた。あそこよいしょ。はい、どうするかやな。こうやって右にも左にも行かれへんよ。イエーイ、ありがたいありがたい。何右に行ってんのところで。はあ、そうでもないな。ひょっとしたらまた買う気なんじゃん、あいつ。ん、あそこ、俺がそこで次に2出して、じゃああそこ止まれる数出すから。最低。よしよし、こいつ俺の邪魔をしてきたんやろな。ムカつくな。買われへんやろ、あんな高くて。うん、よし、1か2出せ。イエーイ。ん、違うと思うよ。うん、1位やからちゃう、萌え子が。どうする、やばいな、あそこ歩かれへんねんな。なあ、うわ、安っぽい店を買うぜ俺が。こっち歩かれへんもんな。だってここもしさ、ここだって1出て1出てやるよ、もうアウトやもん。一気に買えよもう。まあそうか、ちょっとずつ開けた方が得なんじゃ。そうやで、みんな俺のとこ止まるから。うん、アドバイス通り安全なルートを作るのですって。いや、もう左のところはもう越えれる時にしか行かれへんもん。もうもう、いいね。
どういうこと？行かへんもん。そうそうそう。こういう。もう歩かれへんもん、そんなとこ。だから、ダイスに止まって、バッても超えれるときしかもう行かれへん。それがワープできるとか、チャンスに。そういうときしかもう行かれへん。やった！はい。やったぜ。へへへへ。高いとこ買っててよかった。やったやん。これは俺の勝ちやな。もろ温泉。うん、あそこの線もでも意外にでかいんやけどな。そういうことやねん。こんなんもう地獄や。見せなかったらアンルシア見せないから、これもう無理やで。俺はもうA ランクやから、あれに止まるんかもしれんけどな、ずっとな、永遠。よし。株165しかないんか。どうしよう。え？だってよ、そこも値段上げといたらみんな、ほら、あそこ上げとけよかったってなるやん。1100払わなあかんの地獄やんな。やばい。これ勝ったがもう、うん、勝ったが得ないんじゃん。でもこれせやな。みんなな、どうしよう。俺そこでも1100止まらなあかんかったとしたらさ、これでも左にはうーわやっばやばいやん。これで真ん中は絶対通らなあかんもん。2000とかなってるんやっば。やばいやばい。これはここのエリアはあれやな、あの目標金額っていうよりも破産の方やな、これ。あ、でもめっちゃ上がってるからもうすぐ終わるんじゃん。おお、あ、怖い怖い。よし、ここはもうアップできたから。あ、違う違う違う、もう1個かけとこうかな。もう1回株買ってからあげたいねんな。どう思う？あ、そうや、ほんまやん。そうやん、あげとこうぜ。え、お前それでいいんか。
イエーイ。どうしよう、やばいやん。おビビった、止まったかと思った今。おいと、いやいや、もう止まらへんっていうあれがあんねやろ。超えた。うーわ、せっこせっこいな。うわ、せっこ。意外に止まらんでいけるやん。好きなお店か空き地を行き先に選んでください。お店じゃないもん。好きなお店やからどこに行ったんやろな。155円のとこ行ってんじゃん、そこ。あ、違うか。あ、そうやな、ゴールするんやったらそれ行くしかないな。マジか。うわ、うん、お金がお金がたまったな。うわ、高っ。うわ、高っ。まあ、どうせ帰ってくるし。いやー、もうやめてくれよー。うわ、刻みのりや。ようやく。だから次に、あ、ダイスのとこ止まって、あれするしかないねんな。もう絶対歩かれへんの、そこ。うーわ、やっぱ。アンルシアどうすんやろ。元気結構持っとるけど。1,2,3,4,5,6。 オーマイガー、もう絶対左行かれへんやん。はい、曲げとこ。あ、待って、これでかいとこ開けといた方がいい。先に あ、でも株があれしかないやん。あ、もうあれや、やってしまった、やってしまった。すごいやん。いや、なんでやん、俺1位じゃないのに。お、買わへんかった。さすが。おお、やばい。やばいやばい、めっちゃかぶった。うわ、もうゴールやん。何やそれ。邪魔のしようもないもんな、だって。なんかいいカード出てくれ。来い。どっかのエリアの株を20株もらえる。高い横じゃん。めっちゃだってほら。あ、超えた。うわ、そうやと思ったわ。そ、なあ、すがやな。うまいことできとるな。ほんまや。ほんまや、すげえ。A ランクの、A ランクすげえ。うわ。ほんまやな。俺抜かれてるやん。せかせか頑張ってるのがアホらしいやん。ママがそうしてくれたらあれやんで。
萌子がそこをそうしてくれたらもう絶対あいつら左行かへんから俺んとこばっか来るやん。え、なお、うん、それで。イエーイ。元行った。あんた。一か二だろ。一か。超えてった。コンピューターやるな。回らなあかんやん。ああ。おお、ビビった。一でどうしようでも。一でどうしよう。イエーイ。違うとかでも得ちゃうか。どうしよう。でも65やもんな。ちょっと違う。ちょっと違う。あれもう。はい。うん。マークのプレゼント。あったり、うん、こ、いや意外に止まらへんって。チャンス以外の好きなところにワープ。いいやん、そこ。うわ、石膏。え、ゴールじゃない？次一周したら。何それ。何それ。すごいな、圧勝やな。うおー、すげえ。うん、元も、こういう、もう一個ばっか勝つな。こんなん増進したってもう意味ないやん。分からん、どこの株売ったんや。なんで俺、なんで俺のとこ下げんの？どういうこと？ 1 位にはなられへんからもう2位狙ってるってこと？え？なんやそれ？どういうことやねそれ？うわ。すごいな、なんなんこれ。
2位狙いやん。俺はククールに期待しようじゃん。萌子がゴールに行くまでにあいつがあそこに1、2って止まってくれたら俺がスピッとゴールできるっていう。あ、そっか、あいつ株持ってるか、売らんのか、そこ自分持ってるから。え、ひどい。あ、カブ売る。売るよ売るよ。方向転換できる。うわ、すげえなこいつ。ここ。よし。まだゴールせへんぞ、この子は。なかんな。よし、さっさと行くぜ。イエーイ、イエーイ。なんだ？え、石膏。そこでゴールするとかまた思んないよな、余裕あんのに。なあ、余裕あんのに、そこでゴールするとこがまだおもんないわ。いいやん、別にどうせ余裕あんねんから。イェーイ、ということで、終わりましたー。コングラチュレーションー、ということで、1時間くらいで終わりました。やっぱエリアがね、ちっちゃかったんで。優勝できなかったのは悔しいけど、今回の経験は次に。ということでね、ね、1位はね、萌子、2位がアンルシア、で、私が仕事だけは今回3位、2位になりました。ククールはね、やっぱ一番ランクが低いかったんで、まあ、結局、ベイベーに終わってますけども、それでは、3章の発表です。今回のいただき王は、アキキュン、イエーイ！パチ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 、やったぜ。不動産王は、アキキュン、イエーイ！そして、証券王は、萌え子！パチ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 。残念ながらね、今回アキキュン2巻で終わりましたけども。そして、特別賞が出ています。5倍外賞、受賞者、アキキュン。たくさん5倍外をする。はい、いただき回数賞。受賞者、萌え子、アキキュン、ククール。自分の店に泊まってもらった回数が多い。そうそう、アンルシアはね、あのね、ランク A なんですけど、ランク A やからか、自分の店はなかったのに、一番少なかったのに2位っていうね。やっぱ賢いな、やり方をちょっと考えなあかんな。チャンスカード1列揃える。独占賞、エリアを独占する、萌え子、アキキュン。でね、発表は以上です。受賞者には副賞としていただきコインが贈られまーす。イエーイ。副賞いただきコイン、いいね。アキキュン、読んでおきまーす。ありがとうございます。でね、どんどん増えてった。これでね、あの、ギャラリーの、アイテムを何か買えるというね、貯めていけば、それでですね。アンルシアさん、ほら、2位。お店の数1個のに、2位っていうね、すごい。人の株で、っていう、すごいね。やっぱやり方では、違うとこだよね。ガツガツこう進めて、いくよりもやっぱ頭使ってやってかんとあかんっていうことですね。すごい。うわ、株の儲けがすごいもんだって。やり方考え、生き方考えなあかんわ。
景品交換所のキャラクターメニューに、リッカとミンフィリアが新たに加わりました。お、新しいキャラ出てきた？マジか。やった。景品交換所の追加ルールメニューに、空き地ルールとブイックルールが新たに加わりました。なんだこれ。景品交換所の美術品メニューに、新たな美術品が追加されました。イエーイ。ハイライト作ります。はい、いますね、ハイライト。結局ね、アゲキューブ1位のハイライトってまだ3回やったけど、まだ見れてないっていうね。アゲキューブね、私ことアゲキューブはですね、あのね、ゲームがね、かなり苦手なんで。もう、ギガチと、っていうのがね、ちょっとね、性格がね、ギガチとね、様々な性格がね、ちょっとね、愛、まみ合ってね、ちょっとね、ダメなんですよ。ゲーム向いてないんですよね。すごいイライラするから。首位独走のままゴールか。まさか本当にできると。すげえ、首位独走のままゴールか。店に入ってくれたおかげだ。まあ、こういうこともあるさ。高い店に入るのも経験だ。次に生かすとするか。かっこいいな。ククールなだけあってクールやな、あいつ。お前のために準備した店だ。入ってくれてよかった。うわ、ライトニングの曲流れてる。すっげえかっこいいな、やっぱりこれ。あなたのお店本当に立派だったわ。次に建てるお店の参考にさせてもらうわね。うん、ライトニングのバトルなんていいね、かっこいいね。私は中途半端が嫌いだ。首位独走でも他とは株で引き離すと決めていたの。株で引き離すと決めてるんで。まさかあなたが株に詳しいなんて。予想外だったわ。それそれ、お前アシストバックするからよ。あれじゃ、もう自分語れへん、アンルシー自分語れへんと思ったから、もうあれじゃ、早くゲーム終わらせようとしてんじゃ。賢いな、今のコンピューター。自分が勝とうじゃなくて、もう早くゲーム終わらせようっていう、めんどくさいやるのかっていうな。すげえな、賢いな。悪くない勝負だ。また一緒にやろう。また一緒にやろう。ありがとう、萌子。次も期待しているよ。じゃあ、ハイライトを終了するね。ねえ、お疲れ様でした。ありがとうございます。短かったね。いいね。これくらいやったら、いいね。はい。ということでね、景品交換所で、先ほど追加されたキャラクターを拝見したいと思います。景品交換所だ。よく来たね。歓迎してるぜ。歓迎してやるぞ。いただくコインがあれば、景品と交換できるよ。交換した景品は、自由に遊ぶなどで使えるんだ。自由に遊ぶ。よし、蹴るぞ。歴戦の猛者が揃っているが、ドラゴンクエスト9。星空の森人。お、可愛いギャラクター。いいですね、リッカ。リッカポッカ。いいですね。はい。え、なんぼって、なんぼコインコイン。あ、30か。じゃあ、追加しまーす。交換済み。イェーイ。あれ？でも、ジェシカとか、なんか、コイン30とかあるけど、なんか違うん、これ。できるよ。このキャラクターでいいのだな。持ってないやん、白いやん。歴戦の猛者が揃っているが、貴様が使う、このキャラクターでいいのだな。あ、そうなん？歴戦あ、そうやん。交換するだけでいいってこと？あ、ないやん。じゃあ交換しとけばいいやん。何してんの？お、FF？ これ何 ?14？ お、すげえやん。かっこいい。装備がかっこいい。あ、そういうこと？歴戦の猛者が揃っているが、お、何やそれ。このキャラクターでいいのかな？何や、交換しとけばいいやん。歴戦のでも 30×8 やからいける。1,2,3,4,5,6,7。 お、いける。よっしゃ、いけ。何や、そういうことか。最初から200コイン持ってたから、最初から変えときゃよかったってことか。何や、歴戦の猛者。そうやん、最初言ってくれよ。それを知ってたんやったら。歴戦の猛者。違うやん、歴戦の猛者が揃っているが、貴様が使いたいのは誰だ。イエーイ。空き地ルール、空き地ルールとは、
自由に遊ぶで、お店を空き地に変えて遊ぶことができます。おー、いいやん。クイックルール、自由に遊ぶで目標金額の半分のお金を持っている状態から遊ぶことができまーす。そんなやったら目標金額最初から安くしとけよっていう話にならへんこれ。そういうことじゃない？美術品あーこれね、追加されたのがあるって何か見せましょうか。聖剣好き。パッサンは腰を深く落とし、まっすぐに相手を突いた。戦いの始まり。行くぜレック、相手は大魔王だ。進撃で戦おうぜ。はい、わがままな石板じゃない、不思議な石板。え、ちょっとなんなのよ、あ、この光はね、不思議な石板。わがままな石板、ちょっと間違った。わがままなお姫様。セブンキーは、あ、セブンキーは遊んでくれてありがとう。つまらなかったわ。じゃあね。セクシービーム。ジェシカはセクシービームを放った。ハッサンはセクシービームを放った。兄との別れ。なんか女の人の像みたいだけど、あ、違う、そういうことか。過去からの確執、色男にして男優、あ、安男色男にして男優色男にして男優にして宿屋を始めました仲間と共に俺の天馬ファルシオンズやばいなあ、これ全部、これ全部つながってるやんか、これなすげえ物語になってるやんなあ、すごいすごいなあ、すごいな、暴局と偽りと私っつってな違う、こんなはずじゃなかったんです過去からの確執クソ、あの時のああ俺の人生あの時のつってな、すごいな。やばいやな。自爆。ああ、面白かったな。あ、結構すごいいっぱいある。すごいすごい。久々に笑ったな。久々に笑ったな。ね、わざとやで、当たり前やん。俺がそんな間違いするわけないやん。そんな、わがままの石板もわざとに決まってるやん。はい、ということでね、最後ね、大盛り上がりを見せたところで、今回はこれで終わりたいと思います。それじゃあ、ご視聴ありがとうございました。またよろしくお願いいたします。バイバイ。ひど、何それ、締めの挨拶ってそんな落とすとか。